こんばんは。今日はおちよさんとは行動が別々です。私は今晩はお友達と一緒に東京デザインウィークという青山で行われるクリエイターの祭典に向かいます。行ってきます。ね、夜なんであんまり景色がわからないと思うんですが、ここ11月も後半になるとものすごいイチョウが色づいて綺麗なイチョウ並木通りなんです。青山1丁目と外苑前の間ぐらいにある並木通りなんですけど、ここまっすぐ行くと外苑のラグビー場とかに行く感じですね。実はこの通りにおしゃれで素敵なレストランも結構あって、ちょっとカジュアルなレストランから喜八さんが経営されている若干お高めのレストランまで、このね、喜八のレストラン本当にご飯が美味しくって、美味しいものを食べたいときは行きますね。結婚式とかもよくやっていて、あとは平日の昼間は青山のマダムたちがこう優雅にランチを楽しんだりしています。なんだろう、カジュアルなキュイジーヌかカジュアルなフレンチかな。ここシャークシャークって読むんでしたっけ、ちょっと読み方忘れたんですけど、割と海外に行くとちらほど見かけるハンバーガー屋さんで、最近青山にできたんです。ここ1年ぐらいかな。私結構この雰囲気が好きで、テラスが緑が多くって素敵じゃないですか。たまに行くんですけど、土日の日中にこう来ると人がなんか常に常時200人ぐらい並んでるって、ハンバーガー食べるのにそんなに並ぶのかっていうぐらい人がいつも並んでて、でもなかなかナイスなハンバーガー屋さんです。はい、チケットカウンターに着きました。東京デザインウィーク2016、11月7日までですね。東京近郊の方お時間があれば面白いと思いますよ。結構奥はお祭り感がすごいある。やっぱり夜だとカーニバル感が、会場に入ります。おー、広い。去年もねこの広さで、割とこのぐらいのサイズのブースが3つぐらいあります。じゃあ見に行きます。入ってすぐにあったアートロイドっていうのに興味を惹かれて、 PR の新しい形って書いてるんですけど、これさ、プロジェクトマッピングしてるってこと？これはプロジェクトマッピングをして何か、プロジェクトマッピングは使い方の一つで、はい、一つのところは企業さんとかのブランドのカラーとかロゴを入れてもらって、はい、PR もしてデジタルサイネージの代わりみたいな感じでもあるんですかね。そういう使い方もできます。クリエイターさんが買ってもらう材にこれに照射する。あ、なるほど、可愛いですね。真っ白なやつはネイルやってる方とかがこれに直接使って、使い方も分かります。かわいい。デザインウィークなんで、こうテクノロジーだけじゃなくって、こういう普通にこれ信楽焼なんですけど、ちょっとアーティスティックな器など見てて楽しい雑貨などもありますね。その名も信楽、これすごい綺麗だな。何これ、あぐらかきやすい椅子、ちょっとかなり面白い、座ってみたい。あぐらっていうか、なんかあぐらの過程でこう足を止めるみたいな感じで、支えがあるんで結構座りやすいんですよ。瞑想するための椅子っぽいです。修行用の椅子かな。中国から来たメーカーさんが出展していました。お、IKEA も出展してる。東京デザインウィークはかなりね、大手企業も毎年出展してるんですよ。かわいいディスプレイが、うちも IKEA のあの家具はいくつかありますね。組み立てるのが大変なんですけど、やっぱ安いっていうのと、こうデザインが可愛いので、
あんまりこう一生もんな家具ではないかもしれないんですけど、一生もんって考えないでおけば非常になんかおしゃれにこう手軽に買って使える家具ですよね。ぐるっと写してみると、まあ割とデジタルによったテック系のあのものから、このファッションとか、まあ、カバン、まあ、さっきの家具もそうなんですけど、雑貨類まで結構いろんなデザインもんが出ていて面白いです。なんか別の居心地良さそうな部屋発見しました。なんだろう、あの床が抜けて生活空間がこう地下になっている、これなかなか面白い。まーす、おー、かなり視点が高いな。はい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 、若干ねロフトがメインになって、ロフトで住みつつなんか地下に降りるみたいな、私好きだな、こういうの好きです、嫌いじゃない。落ちたらね痛そう、落ちるだろうな多分。 3M の椅子非常に座りづらそう、まあ、実際座りづらかったんですけど、今年なんかやたら家系が多いような気がする。ほらあっちに積水ハウスもあります。